お天気悪いな、ザコ。なんちゅう言い方するんですか。天気悪いな。急に、はい、あれってんな。あれ模様だな。あれ模様だな。天気とともに。天気とともに。いや、違う違う。あれ模様じゃないよ。あら、前回の結果あったじゃん。まあそれは確かに。だからもうそれは厳しくいかないと、ジロちゃんには。いや、それは本当にもう、恥ずかしい限りです。あら、いや、もうタスキに謝ったんですよ、僕。タスキ飛び出したんですから忘れてるかもしれんすけど。確かにないよね。はい、あれやらされた方は覚えてます。生きてて多分ないよ、今後。一回もないですね。それはこうオッサンズスローの、流れでもあってあれなんだけど、ちょっと他の現場であっても、チローが出てないんだよね。いや、マジで。でもね、最近ちょっと聞くよ。いや、俺より出てないの。俺マジ久々に見たよ、人。いや、なんかあいつ、はい、あいつすげえ最近負けるよねみたいな話。いや、そう。いや、わかんないんですけど、でも確かに負けるんですよ。なんとか、お前やばいぞ。だからまあここで調子を崩したんであれば、はい、やっぱここでやはりね、そうですね、あの地を取り戻してもらって、よそでもやっぱしっかり勝つキャラとしてね、はい、そうですね、していかないと。今日はもう協力というかあれですよね、いつも通り、そうね、みんなで乗って仲良くしよう。いや、そういうこと、そういうことだと思う。はい、久々に、はい、まあ、バチバチにやったんで、はい、あとまあてんこ盛りすぎるっていう問題があるね。そう、てんこ盛りすぎる。罰ゲームが2個ある番組ないよ。うん、うん、確かにね。あのちゃんと考えてやってるっていう疑問が最近流れてたから。そうだね。それで僕タスキに謝って家帰るとここ痛かったんですよ。紐でどつかれたから。カウボーイだ。カウボーイ。おっさんとカウボーイ。しかもさ、俺らが考えたんだね、カウボーイって。俺全く覚えてなかったんだけど、はい、前々回のやつがちょうど流れて、俺らがあのカウボーイって始めたんだよ。あれ音なんだっけ。そうだそうだそうだ。そっから派生したカウボーイ。じゃあちょっと一応ルール説明をしますか、はい、これ懐かしい、使ってるのかな、このシーンは。久しぶり、ボロボロなってる。はい、まあでもこんな感じです。はい、はい、以上です。はいはい、いやもうだってもう多分いいラリア出す意味ねえもんだって。またあれだよ、あのテロップのもういいよって言われる気がするから、コメントで。もういいよお前ら、あの説明はとかなるかもしれないんで、ここはしょっ、だここも長い長いってよく言われがちですから。はよ実践いけやとか、はいはいはい、やっぱよく言われてますんで。でも1話目が一番見てもらえるんだってよ。ああ、この始まりの回、でも1話目って一番打ってないじゃん。一番打ってないです。逆になんじゃないかっていう説は。そっか、あ、欲しがってるから。僕らはあんま打つ必要ないのかもしれない。でも別に喋るのと打ちながら喋るのやったら、打ちながら喋る方が。いや、それもそれも嫌なんじゃない、もうすでに。え、見たくもないの。打ってんの。地下にしてほしいってこと。うん。打つなら打つ、ふざけるならふざける。で、一回やってみたらいいんじゃない。4話もあんだから、はい、打たないで喋ってる回を1個入れて、どっちがいくか。オープニング、実践、うん、作戦会にエンディングにしてる。うん、1個だ、打ってんの。打ってんの1個だな。4分の1だ、それ。2話目だけ。2話目だけ打ってる。作戦会議の後、打たんのってなりますんで。うん、だから写真でいいんじゃない。写真、うん、なんか引いたところ。ボラギノール。ボラギノールっぽく。飛び跳ねてるやつ。何打つの。打つ機種。何番。まあ早い番号です。11番僕は、俺5番。僕3です。次男。じゃあもう先頭だ。あ、いいっすか、うん、基本的には。基本的にはだってもうさ、大選びどうこうの次元じゃないじゃん多分。そうな、もうこの差だと思うから。ただ積もれればでも話変わってくると思ってるんで。それまだ言ってんのお前。え、積もれればいつまでも言いますよ、それは。パスローツ上で積もれたらどうなるんでしょう。いや、いつも一生言います。タスキに土下座したやつが積もれればって言っても誰もピンとこないよ。積もって勝つのは当たり前だから。そう、いや、そりゃそうっすよ。ああ、だから、いや、いいよ、積もり行ってくれよ。行きましょうよ、3人で。そりゃ、だから引っ張ってます。お前だから積もっていいよ。俺ら井戸脇座って、積もってなくて勝つから。ああ、いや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 、それも嫌や。いいよ、積もっていいよ。積もれよ。あ、いいっすか。積もれ積もれ、決めますよ、僕。積もれよ。積もって積もって。あら、お前ちょっと痩せた。あら、違いの分かる男やな。本当にやった。はい、お前ちょっと痩せたよな。ただほんまにあの痩せたのを代償にちょっと体調も悪いんですよ。食事制限したらマジで体調ちょっと悪いんですよ、ずっと。あ、ストレスみたいになってるのかな。いや、ちょっと痩せたよ。痩せたんすよ。おう、じゃあまあその辺は打ちながら話しましょう。わかりました。痩せる方法教えますね。多分ほぼ使われないんだよ、この。なんちゅうこと言うね。別に映画だって長いんだよ、これ。使ったらもう1話なんだよ。ほな終わりましょうよ。大人気1話。大人気1話になってる。というわけで、じゃあ、今日は仲良く3人でおっさんですろ言ってみたいと思います。よろしくお願いいたします。お願いします。よいしょ。 I believe it's chemistry. You are the man once in a century. Now we can love each other honestly.
かがでしょうか。おいくいいよ。あーじゃああれ南国どうするの。南国どうですか。あいいよ。あじゃあもうこの3台しかねえよ。はい行きましょうよ。いや積もれよ。じゃあえじゃあ積もってたら僕起こすわ。どこでもいいよ。どっちがいい。うわこっちでいいよ。じゃあ俺こっちですか。あーでもテンション上がってきた。南国うん僕は初打ちです。あそう。はい僕もホールでは初打ちです。あそう。はいいやメーカー案件あるみたいな言い方すんなや。僕はみたいな。一緒に売ったんすよ。僕はメーカー案件やってますみたいな言い方すんなや。一緒に売ったんやってなあ。いやクリちゃんだってあるじゃん高砂。高砂で丸本だよ。いいだろ丸本の方が。これユーリカナッパどれなの。ほんであのドットドットクレジットの横のこれか。ついてるわ。うん朝一は消えてたでしょ。消えてた。リセットですわ。ほぼほぼレア役で抽選とかは増えてる。レア役も抽選されてる。へえ。レア役っつってもチェリーしかねえから。あそっか。バタフライ役みたいなのがあったんじゃなかったっけ。なんだバタフライ役って。右リールに蝶が止まるやつ確定。へえ。俺らも早く羽ばたきてえな。あらアメリカのまだ羽ばたいてないんですか。栗さん羽ばたいてないでしょ。俺アメリカの映画見てだ。クソダサいことばっか言う一話。クサいことばっかり。いいね。俺たちもう終わっちまったのかな。なんで朝から急に。まだ始まってねえよバカ野郎。どんなやつだよ。たけし。あたけしさんか。バッチは南国好きだったの。好きだった。めっちゃ南国と島娘がめっちゃ好きだったから4号機で。ああ島歌。島歌は俺も好きだった。俺パトライト系の機種めっちゃ打ってたから。え南国さそのめっちゃ打ってた人は5と6どっちが好きだったの。いや俺完全に5。いやだよ、ね、やっぱそうなるよね。あの4号機の南国の5と6ペアと一緒だったの。あ、そうなんすか。で、6がめっちゃ安定型で、5がめっちゃ荒波型。6があれの3連絶対終わるんよ。ああ、はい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 。もうあれ絶対だよね、ほぼね。10% ぐらいだったかな、ね、4連目突入が。かっこよかったよな。あ、おい、早い59。早い。さすが。おい、ジローくん積もってんちゃうの。あかなな。あ、バレた。飛べ。どうし3000円。それ飛ぶとでけえぞ。これビッグ一発で何枚出るの。240枚確定大体。へぇ。だこっから先はユーリックカーも見とかんとダメって話ですよね。せや。タイミングはいつなの。飛ぶタイミングってこれ。あ一緒一緒最後の8ゲーム。あそれ一緒なんだ。お前南国よ。4号機来たら南国と思って打てば大丈夫。え、そう思って打って大丈夫。そう思って打てねえよ。ボタン4つある。ボタン4つある時点で、うん、この手のやつは。さあ残り8ゲーム飛べよ。いや朝一飛びやすいよ。あ、そうなの、うん、いいモード行きやすいですよね。そう頼む。おーい飛んだ飛んだ飛んだ。あ見えてないここナイス。あーあらあらあら、はいはいはい、復活じゃないですか。あらありますわ今日僕の日かもしれん。イモムシみたいな格好して復活何イモムシずっと緑や。ウカウカしたウカ。あーいいなー。乾燥しろ乾燥しろ。あ早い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 。乾燥ボーナス乾燥ボーナス。ここに蝶がいたらあれですよね。モードが分かる示唆はあんの。遅れで遅れ揃えば、うん、モード A 一番 A 下のモード引いて ABCDE こんなよいしょーいよいしょーよいしょー早くない。110ゲーム投資4000円。わーしかもあかだな超え、それ何なんかあんの4つ目。あ、飛んだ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 。ここ超止まったら飛びかくてサクッと。へレギュラーもあるんだね。レギュラーもあるよ。うぇ、投資4000円ゲーム。うわー楽しくなってきた。楽しそう。これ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 やっぱあれだわ。こっちの方がやっぱ一瞬早いよ。早い早い。まあ確かにこっち光ってこっちっすね。そうそれがね気持ちいいよ。あーバーかよ。それレギュラー何枚で。120枚。おー
天井いくつですか？996です。ただ朝市は796です。最低でも50杯ぐらいありますもんねこれ、うん、そうなの。最低でもあるよ、はい、飛んじゃえばね。飛べば振り分け出てるの？あの製造ペースの種類だけ出てる。最高が94かな。はい、94かな。あいや大丈夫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 。まだあります？大丈夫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 。ああ逆に高設定の機体。そうなの。まあ6号機特有のやつだ。弱いモードで飛んだんじゃねえかっていう。おい。この光がさ着火光ってる感じに見えるね。わかるわかる。惑わされるよ、ね。俺そうなったわ最初ナビゲートで。おいマジか。ただ一番最後は一番振り分け高いから最後のゲームだけ最後のゲームだけ振り分け。あーマジか飛ばない感じ。特に何も出ず258枚。あなんか出るとかあんだ。ここにね示唆出たよ。へえ。あー飛ばない。飛ばないパーティー。有力感切れない。こっからよ。いつ切れるかってことでしょ。そう一番下のモードその A だと30何ゲームから100ゲームの間で130何ゲームから200の間に切れたら B。 B は追う価値あり。なんとね消えなかったら逆に消えなかったら C 以上になるから絶対追った方がいい。うん。でもそういうことは200ゲームは回さなきゃダメってこと。そうだね。単発の場合は200ゲームっていうか、まあ、切れるかどうかまでは見た方がいいと思う。 C の天井いくつだっけな。通常 CO は準備 C 以上は401ゲーム。通常 C 以上、うん、通常 C か準備 C 以上。各 ABCDE に通常と準備があって、あで多分なんだけど単発食らった時に準備に行くんだと思うんだよね。チュイーン、あチュイーン、ダン、ハハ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 ハ。でも日本一 の, あのヒューマンビートボックスの人とかだったらできんのかな。いやできんじゃない。チン、あ、無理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 。おっさんの声っすもん。ただのただのおっさんの声やった。びっくりした。あ、無理無理。今のは無理。俺いけるかなと思ったんだけど。無理か。流れでそういう時じゃん。光る時ってこういうのってやったの。やったの今やったの今遊びやったの。キュインじゃねえんだよな絶対。いや分かる、うん、分かる。キュインじゃない。キュインって書くんだけどキュインじゃないのよ。あ消えた。あ、じゃあ B じゃない。 B だ B 以上で、そこでもうここでだからリセットじゃないですか。そうで再振り分け。だから僕とクリさんは今ほぼ同じ状況です。うん、なはず。じゃあまあリセ単発後以外の消える消えないはあんま関係ないのか。そっか、リセットの分クリちゃんの方がいいモードにいる可能性が。おっ来た。おい言った今言った今ね、うん、言ってないんですよ今僕のじゃないんですよ。言ってるか。本物か。ちょうど1万円でございます。300。これ青7でもいいの。青7はね揃わない。揃わないっていうか揃ったら あれがある。ふざけんなよ。あるある。奥さんみたいなこと言うなよ。だってよ。あるある。まだあるよ。1回目だから。あ、俺さっきリプレイの特殊フラッシュしたわ。そういえば、B 以上でしたっけ。 B 以上。なんかパパパって消えると B 以上ってことは、ここでもし有力感がリセットされないで200超えたら C だわ。あー、なんか厳しい気がする。あー終わる。あ
ねえのかい。飛ばねえ。ただそこあるよ。最後最後まだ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 。最後あるよ。資産で、あ、6角かこれ。いやいやいや、もっとわかりやすい。あ、ここからランプ見とけってことね。そう、だいたい30から100と130から200。はいはいはい。これ俺消えねえかもな、もしかしたら189、今だ消えてない。だってもっと手前で消えますもんね、消えるときね。じゃあ C 以上じゃない。 G で消えることないもんな。 あ、なるほど、200以降はリセットされないってこと。リセットっていうか、うん、より一回飛び取るとしては200でもいいな。いないってことか。はい。え、どうした？クラッシュなし。いいよ、いい。いいって何？飛びかく。飛びかく。次になったら飛びかく。いいはもう絶対いいんだ。一番上。やっぱいいだから。そう。いい。ローマ字のいい。いいな。うん、おい。カメラ映ってないから顔。俺ら今すげえ顔してるから顔映ってないから。すげえすげえ。初めて見た。へえ。熱い。いいな。やっぱこの台あっちいわ。飛びますよ、飛ぶし、ワンチャンフリーズする可能性ある、この世は。また言うてる。いや、俺、ずっと待ってんのよ。何を？ジローの球威。いつ来んだろうなと思って。残念なって。まだ、まだなってないんで、まだならない。いや、だからあれでさ、毎回常に勝っててくれりゃさ、うん、勝ちキャラ君はもういいよこんなことやんないでって思うけど、一番負けてるやつが急にも言わないとか。どうしてくれるのって話になるじゃん。何やってんだって。そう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 。何が目的だ。ずっと待ってんのよ。だからあんま喋ってなかったのよ。確かに聞き逃したくないから。確かにね。おう、判定しようとしてた。そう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 。ちょっと設定推測しようとしてましたわ僕。いらんのよお前の設定推測は。積もってるからな。本当に。たまたま積もってる。タクにタクに任せたで。いやいや、なんか違うぞ。え？なんで？そのタクさんの名前の出し方も違う気がする。いや、わかんない、タクさんは陽気じゃん。ヘイタクちゃん。トゥルルテッテルテルテルテッテッテルテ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 テテルテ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 。お、そっち。そっちだろよ。そっちかよ。なんでもう一回戻んだ一瞬。いやいや、まだそんなすぐ行かないだろ。サビが。レレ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 。いや、ジロー今違うだろ。邪魔すんなよ。ボーナス中になんでボーナス中に俺らがやってるの邪魔すんなよ。いやいや、ボーナス以外の人もいるでしょうよ。通常回してるやつもいるんでしょうよ。めちゃくちゃお前のこと待ってたのに今一番いらないとこでやられたわ。でも一番うまかったかもしれない。今確かにケインの質はちょっとあれ当たったと思う。若干思ったケインの質ランキングは1位だった今。よろしくお願いね。天井まで行っちゃうな。401ゲーム。いやー、まだ消えてないと思うな。だって1ゲームは消えてるはずだもんね。いや、見逃してないな多分。なんかこんな風にでもさ、別にさ、うん、嫌じゃないじゃん。これはこれ楽しんでるわけじゃん俺ら今。うん、もう分かりやすくさ、優劣感吸引と両方つけたらいいのに。もだったら、あー、なるほどね。もうそれをすら楽しんでくださいっていう、逆手に取るパターンね。そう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 、あってもいいね。うん、これだよって、ドカッ、あ、光ったってことはモードがっていう推測の遊び方もできるわけで、それはね、あの、なんていうの、案としてはマジであると思うな。ですよね。なんで急に敬語になった。誰、あの、メーカーさんと話してる気分です。メーカーさん、はい、今メーカーさんと話してる気分でした。もう頭の中で、あの、今、そうです、開発人と、はい、今僕呼ばれた体で喋ってます。あの、オリンピアさんにですよねと、プリさんと動画見ました。あの、ちょっと採用したいんですけどいかがでしょうか。あ、全然いいと思います。他になんかどうか思いますか。あの、ね、かわいい女の子とかを俺南国はあんまり押さないでほしい。ああ、なるほど。僕はやっぱ蝶々っていう、あれしてほしいのでね、やっぱ武骨でいきたい。ハードボイルドな感じで、やっぱ武骨な男性が打ってるイメージあったんで南国って。そうだな。うん、そうそうそう。果たしてこの世にね、何十万人何万人とパチスロ打つ人がいて、うん、あ、南国のあの子が打ってるから打とうっていう人が一人でもいるのか。多分いない。いや、いない。そうだから、ここにもなんかこう、はんはん、蝶々的ななんかこう、さ、この、欲しいですよね。でもこれはもう芸術ですから、この蝶は。わかる。これはもう本当に芸術だと思います。いや、有力感ランプを逆手に取ったゲーム性はあると思うよ。わかんないけど、うん、
僕消えてないと思う多分。一応見ながらやってた。じゃあ C 以上よ。ここでチャンスが来るはず。私の見間違いじゃなければリプレイフラッシュなしが出てるので。でも何にせよそれ消えてないでしょ。だって消えてない、ね、消えてない。だからもうどの道じゃない、どの道光るし、うん、あのリプレイ入賞時にフラッシュなしが間違いじゃなかったらいいだから。401とのこと。見ましょう次の次。これで400、401。ザワザワ、402。あーいやー、そうか、あと告知か。よかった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 。401で立って、全てが覆るあれだって。危なかった今レギュラーので、飛び格なはず。フラッシュなしだもんね、うん、いい。俺が 見間違いじゃなければ飛び格なはず。いやーでも今のところ推理100が怖かったね。ね、あのボーナスか、ボーナスやってる最中の煩わしさはない。そうだね、なんかあのコイン出るのが早いから15枚で。やっぱ爽快感サクサク出てる感じがあるから。そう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 、それはすごい。よし行くぞ、飛ぶぞ、これは飛ぶはず。俺ね残りね5で飛ぶと思う。5ね、うん、じゃあ次ってことね。次は5かな。次5だから。あそうだね、はい、じゃあ3だわ。残り2。じゃあ3、俺3、俺ラスト、俺ラスト、なんかラストするくないですか。3、3、いや大丈夫大丈夫、ジロー3だから。 3? これですよね、クリさんは、うん、はい、ありがとうございます。じゃあもうこれ飛ばれんじゃない。はい、次、はい、次僕、はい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 、なんかレバーの叩き方もちょっと嫌やった今。適当やった気する。ここだから。おー、じゃあいいな。じゃあ見間違いではなかったと。見間違いではなかった。あとビッグ引かなきゃってことだね。そう、あとはもうレンチャン伸ばすだけよ。いやいったわ。うわ、何モードいい、モードいい、 B 最高継続率。え、これ最高継続率確定なの。フリーズ、フリーズ、最高継続率、すげえ。あ、マジや、やる。やっぱいいだわ。いい、ラッキー。モードいいだと行きやすくなると。これそう、多分俺らあれだから、ショールームで解説動画撮ってるから。はいはいはい、いや言ってたね。だから何パーとかは分かんないけど。そう、おーら、ドゥン、すげえ。ちなみにショールームではこれ引いて完走しなかった人いないです。なるほど。つえ、最高継続率ってちなみに何パーですか。96。あー、じゃあ行くでしょ。96でビッグとかバケを連絡、違える、ね、違える。それはそれできなかったらもうバチ君来月助けだよ。やべ、いや そんぐらい、4%でしょ。そうだな、うん、いや多分大丈夫だと思うわ。すごい、すげえすげえ。もう見るもん見たから飛ばして俺第2どうしよう。あーでもいいな、すげえな、すごいね。よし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 、いやさすが、やっぱいいだったんだ。あれマジでもうちょっとハマったけど、あれこっちまだマジで戻ってる感じだ。あーなるほど、通常戻ってる感じだね。はい、うわー、あっ、うわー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 、